はい、デトロイトやっていきましょう。続きから。今回は誰だろう。あ、コナー。コナーやんけ。胸クソコナーだったぞ。一番胸クソ度が高かったコナーくん。次なる交渉はいかにみたいな感じになった。はい、ガチャー。こんにちは。傘も刺さんのか。アンダーソン警部補。R2 スキャン。右クリックで、これ?フイッチ。または年下やんけ。あ、犯罪歴とか見れちゃうの?嫌な感じやん。感じ悪いやつやん、これ。正面立たないとわかんないかな。さては。フェイス、あ、お断りとかあんの?こいつではない。あ、こんぐらい近づかないとわかんねえんだ。不一致。無職。最悪や。職までわかんのか。もう、こんなにまじまじ見たらもうわかるわな。飲酒運転。あかんやつやで。もう、年、食えば食うほどやばい、罪重くなってくでしょ。あ!同い年。同い年を見つけてしまった。セキュリティガード。やばいな。アンドロイドすげえな。ってことはこれ、登録されてんだろうな。なんかマイマ、ナンバーとかがわかんのかね、こう、なんかね。事業主。あ、ここのね。ピーターソン。こいつ、この怪しげな怪しいやつはなんだ?ちょっと待って、語彙力どうなった?こいつ!あ、でも一応、スキャンできる。お前やん!一番怪しいやつやん。アンダーソン。ワイヤーで。アンダーソン警部補。私はコナー、サイバーライフから派遣されました。サイバーライフっていうのが、ご挨拶に伺ったのですが、アンドロイドの会社。近所のバーにいるはずだと言われたので。5件ほど探し回りました。そういうことだ。何の用だ。あなたはある事件の担当になりました。アンドロイド絡みの殺人事件の捜査です。所定の手続きに従い、捜査補佐専門モデルの私が配属されました。ああ、じゃあ助手ってこと。助手なんか必要ないね。プラスチック野郎の助けなんて持ってのほかだ。分かったらおとなしくお家に帰るんだな。当たりが強えぞ。粘る。警部補、大変申し訳ありませんが、粘ってこ。規則により行動を共にしなければならない。そういうことです。規則ってお前、ここは学校か。いえ、バーです。融通聞かねえな。あ、そうだな。あ、緊張になっちゃった。説得する。アンドロイドの存在が気に入らない人がいるのは十分承知しています。ですが、空っぽっちも気になんかしてないね。分かったらその足踏みつぶされちまう前にうせな。お、絶対嫌じゃん。一杯おごろう。こうしましょう。最後の一杯をおごります。どうだ。どうです。すみません、同じのをもう一杯。科学の進歩ってやつはダブルで。あ、ちゃっかりダブル。一気に飲むね。殺人って言ったか。え、全然、え、ここで暗転しちゃうの。あ、ワープね。ワープワープ、よくあるよくある。え、ナウ、殺人事件ナウ。さすがにナウじゃないよね。ここで待ってろ。酒飲んだ後、交渉する。私は現場に同行するよう指示されています。警部。いいか、お前に出された指示なんて知ったこっちゃないね。俺が待ってろと言ったら、お前は黙って待ってりゃいいんだよ。あ、でも有効度上がったから。優先事項を選択中。ああ、なるほどね。ついていく。あ、そっちを優先すんだね。はい、わかりました。じゃあ、失礼して。チャンネル16
のジョス・ダグラスです。殺人事件だそうですね。悪いがノーコメントだよ。酒飲んでるぞ、そのおっさん。どうなってるんだ飲酒運転では今、思ったけど。アンドロイドは立ち入り禁止です。何？俺の連れだ。お待ってろって言葉が理解できないのか。あ、でも優しい。違反するご命令だったためです。口を開いたり何かに触ったり俺の邪魔をしたりするなよ。それはどうかな。よー、ハンク、来ないんじゃないかと思ってたとこで、こいつに捕まらなきゃ来なかったろう。全然警部に見えねえわ。まさかあんたがアンドロイドとはね。いいから何があったか教えてくれ。家主から8時に通報があった。数ヶ月家賃を滞納してたから家の様子を見に来てみたところ、はい、死体を発見。最悪やん。孤独死とかじゃなく、ひどい。あかんてこれ。マシにはなったけどな。会社の名前はカルロス・オーティス。調べたところ窃盗と加重暴行の犯罪歴ありだ。近隣の住人とも付き合いはなし。え、血の、え、撃たれてるか。引きこもってたって話だよ。だがこれなら真夜中にわざわざ呼び出さなくても朝まで待てただろう。死んだのは3週間以上前だろうな。検視が来ればわかるはずだ。死体の近くにキッチンナイフがあった。多分凶器だろう。侵入の形跡は。いや、正面玄関は中から鍵がかかってて窓も全部閉まってた。裏口から逃げたんだろう。こいつのアンドロイドの情報は。今はない。所有はしてたって話だが見当たらなかったよ。アイアムアライブ。俺は外に出てるぞ。あとはご自由に。何かあったら呼んでくれ。またこれは犯人アンドロイドとかそういうなんか風当たり強くなりそうな感じのやつ。てかやばいよね、単純にね。アンドロイド絡みの殺人事件ってね。アンドロイドの立場よ、どんどん弱くなってくるな。活字みたいな文字だ。人間の手じゃこうは書けないだろうな。分析する。とりあえず分析しよう。触るなって言われたから。指紋なし、アンドロイド。あー、なるほどね。え、取っていいのかねこれ。え、でもなんか罰みたいな選択肢ないから、もう取る以外の選択肢がない。ペロ、これはみたいな。おいおい、お前何やってんだ。確かに血を分析するんです。その場で分析できるんですよ。なんて便利なんだ。すみません、言っておくべきでした。大型です。そうかい。ま、とにかくこれ以上証拠を口に入れるなよ。聞いたことねえぞ。たく、君が悪いぜ。乾いた血痕、カルロス・オーティス、19日。やっぱ3週間ぐらいって話だね。すげえ優秀やんけ。ちょっとしっかり調べよ。この文字は会社の地下。あ、これやばいやつやん。見たことあるやつだよこれ。レッドアイスってあれやんね。ドラッグを常用していたアリスの父ちゃんもやっちゃってるやつやん。多分そうでしょう。サンプルを分析に回しておきます。乾いた地。ああ、これは見たやつか。この辺に証拠品を。アイス、会社はパーティー好きなのかな。パーティー好き。クリス、ドラッグを分析に回しておけ。せやね。まあ、死体も見ざるを得ないだろ。わあ、生々しすぎやしねえかこれ。とりあえず28箇所。あかんで、これは相当恨みつらみですわこれ。指紋、カロロソーティス、窃盗と加重暴行。あれかな、アンドロイドに対するこう虐待的なさ、ありがちだよね。死亡推定時刻11時。130キロ。太りすぎだろ。ちょっと太りすぎ。話？レッドアイス、あー、摂取してたよと再現。このシステムやばいでしょ。犯罪を犯せないでしょ。分析情報。え？なんだ、とりあえず。酒？被害者はここで倒れた。はぁ。ほうほう。ちょっと、最初から。あ、じゃあじゃあ、これも倒れてる。で？はっ。被害者はナイフで刺された。ほうほうほう。それでそれで？あ！キッチンから来た。はぁ。
チンクから来て刺されて、うー、これ突き飛ばされてそのまま、あーあー、いっぱい刺されてる。これはあかんやつだ。28回も刺されているようです。ああ、犯人は相当恨んでた。まあそうなるよね。了解です、警部。被害者を調べた。あと証拠10個。おい、マイク、サンプル取り終わったか。ちょっとせっかくだから全部調べたい。時間制限とかないよね。乾いた血痕。ああ、これはあれか。ここにも血痕があるよっちゅう、そういう話や。けちょ、血飛びすぎ ?6、まあ、これは関係ないだろ。アンドロイドとやる方がマシ。ひどいぞ、このゴシップウィークリー。ちょ、ゴシップウィークリーやばいじゃん、これ。68% の男性がリアルの女性よりアンドロイド。あ、ここまで踏み込むの、このゲーム。合言葉はプライバシー。あかんやつだ、これ。アンドロイドが監視。サイバーライフに新疑惑。個人情報収集。うわー、リアルやなー。無重力地下鉄。うん、1億2000万体のアンドロイドを介して消費者のプライベートの買いも記録し、取引相手に売却するのを指摘する専門家が増えている。あー、これはありそうですね。ウォーレン大統領とサイバーライフを結びつける報道が相次いだことで懸念は高まるばかりだ。権力と癒着してるってこと。サイバーライフが収集する情報と内容を売却先を開示を求めてきたが、サイバーライフはすでに要求を跳ねつけている。でもこんなんやれないと思うけどね。足つく可能性が高すぎちゃって微妙だと思いますけどね。さあ、他には。眩しい。え、なになになに。まあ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 いいか。あー、ここの包丁ですか。あと3つ。なんか光ってんのは別に関係ないな。冷蔵庫とかも関係ない。これ時間制限とかじゃないよね、さすがに。怖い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 。取り憑かれたように何度も書かれた文字。幻覚じゃんこれね。宗教的な捧げ物か。おう、だいぶ追い詰められてたな、間違いねえな多分。せやで、あと2個。どこだろう。近くにあるといいけど、これを別に開けるって感じではない。あ、ヒントも出してくれてんだね、ちゃんとね。これ話しかけられたりできるかな。できません。外に出れんの。詰まってます。詰まってます。警部、俺も出てよろしいか。まあまあいいか、とりあえず中もうちょい探索するか。他にないか。おお、開けられる。こんにちは。あ、特になかったってことですか。そうですか。まあいったな。あとは大概もしても調べたよな。
あるぞあるぞ。これ？読めない。無痛読めない。圧倒的に読めない。ああこれでもこれでもうわかるんだね。あと2箇所かな。証拠らしい証拠があるといいけど。指紋、カルロス・オーティス。椅子に、ああ、揉み合った形跡ね。やっぱここでなんかあったんやな。ああ、これは。先手を打ったのは、ガイシャなんじゃないですか？へこむ。シリウムの痕跡。シリウムって何？絶対指紋、絶対あいつじゃんね。ほら、カルロス・オーティス。ああ。じゃあ、再現していきたいと思います。え？どこに向かってやってんのこれ。変異体はナイフを手に取った。もう正当防衛では。これ、果たして。変異体は襲われた精神的ショック。やっぱりや。で、殴られて、え、何すんねん、やめてくれ、おらーっていう、そういう感じだ。いやー、もう変異体ってことはもうアンドロイドのあれなんだな、確定なんやな。やっぱすぐ足ついちゃうね、こんだけ先進的だと。アンダーソン、犯人は変異体です。警部補、何があったか分かりました。そうか。じゃ、聞いてやるよ。お。事件の始まりはキッチン。キッチンです。あぶねえ。これ時間制限のやべえな。揉み合った形跡もあるしな。問題はだ。何があったかってことだ。バットで殴られたんです。被害者がアンドロイドを襲ったんです。そういうことです。バットです。バットで。バコ。それなら証拠と一致するな。続けろ。お。聞いてくれるやん。意外と分かるおっさんやな。酒を奢っただけで。アンドロイドが被害者がアンドロイドを刺した。そしてアンドロイドは被害者を刺した。ああ、そう、危ねえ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 。そんじゃアンドロイドは自分の身を守ったってことか。その後何があった？その後は被害者は逃げたんです。めった刺しです。リビング、リビングやな。リビング。時間制限あるとさ、焦る。クソ焦る。なんか難易度設定みたいなのあったんだけど、まあ、ここは普通にイージーを選びたくなくて。アンドロイドから逃げようとしたのか。筋は通ってるな。アンドロイドは被害者をナイフ。ナイフで殺した。なるほど。でも28回やりすぎな気がする。お前の推理もあながちふざけじゃないな。アンドロイドはどこに行ったんだ。シリアン。バットで殴られ損傷し、シリウムを流したはず。なんだって？あ、シリウムです。いわゆるブルーブラッドですよ。ああ、青い血のやつか。エネルギーを供給する液体です。ああ。数時間で蒸発するので、裸眼では見えなくなるんですよ。ああ。でもお前の目には見えるってことか。その通り。え、見えんの？知らんけど。じゃあやってる最中も見えてたってこと？ブルーブラッド勘弁してくれよ。じゃあまやります、やったりますか。あ、めっちゃ見えますがな。うわー、こっちやな。あー、分かりたくねえ。はしごを使った。ほう、そんなことまでわかんない。あ、上に屋根裏に続く痕跡。まあ、ついに開けますか。じゃあここにあるのか、はしごが。ここ探索時に開けらんねえなって思ったけど。いや、怖い開け方しないでよ。
あ、以上？ちょっとブルー、こっちにも続いてますね。あれ、ここにあったのか。じゃあここから血出てる。え、何もできない。ここに一回寄ってますけど、特にあんまないな。あれ、なんかあるぞ。こっちか。え？あ、なんかすげえ調べられるもんいっぱいある。これ多分関係ないかな。よいしょ。おいおい、お前その椅子どうする。あ、なるほどね、これで調べたいところまでこの上です。調べたいところね。よっこいしょ。さすがにまだいない。え、もういないよね。力尽きてとかやめてよ、そういうの一番怖いから。よいしょ。屋根裏？これさ、潜んでると思わないすげえ怖いんだけど。え、一人で行くのやめない？うお、びっくりした。これそんな感じ。じゃ、ホラーは聞いてないっすよ。ホラーは聞いてないっすよ。ちょっと歩き方、歩き方。あ、糸部。やだ。コナ、やめとけって。いや、もういるじゃん。ほら、あ、びっくりした。あ、ふう。僕は身を守っただけだ。そうだな。殺されそうだったんだよ。そうだな。お願いだ、黙っててくれ。おい、コナ、上で一体何してんだ。警部補、見つけました。おい、嘘だろ。クリス、ベン、今すぐにこっちに来い。急げ。黙ってることはできねえよ。俺たちの苔に関わるんだ。戦争だぞ、ここ黙ってたら。いやー、まあまあまあ、大方こうバットに、これ多分下がバットっぽいもんね、これね。下がバットっぽいから、まあいい方にはいけたんじゃない。もうちょっとあれか、見つけられる要素もあったかなって感じが。まあとりあえず切りもいいので、今回はここまで。